4年15年になるのかな。毎日やからね。サバとブルメン。スラッジで冷やセットで冷やサービス。お願いします。ごめんごめん。いえいえ。パッてやってこ3種類の粉をね混ぜてるんですよ。その今の時期は新そばにもなってるんやけど、白い方とちょっとこうそばの味のきつい方とっていう形で混ぜて、でうちで一周すで引いたやつをまたそのブレンドして、はつなぎですね。用意します。匂いが出るから。手の感覚でわかるんですか？もう大体もう手の感覚で、それと握った時の硬さ。血が出るように組んでるって。そう、まあ多少の喉越しが良くなるから、こうするとみたいな感じですね。うどんの粉は4種類。
塩水ですね。やつを作ります。うどんも2種類あって、これと2種類、サバとブルメン。
うん。はい、ステーキはい OK。
冷やセット、冷やサービス。ゼロ。おきにー。日本すだち。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。すだちで冷やセットで冷やサービス。はーい。150円の返しです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。こちらね、大盛りなんで900円お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。幸福の福。ローがカゴやから、はい。服をなんかカゴに詰めるっていう意味合いで。あ服がたまるように。そう。ただたまるはずのカゴがザルやねん。めちゃめちゃザルやねんうな。まいことたまるようになってるんじゃないなあ、穴開いてんねんな。飾ってる袋はお客さんからのお土産で全部いただいた。